ついに大映によって描かさる強力なるスター陣に苦心の研究満3年ここに大なる確信を持って世に問う大映特殊技術陣の成果を拝して日本映画界に完全と新分野を開く待望の映画透明人間アラー映画の魅力映画の魔術映画のあらゆる面白さをことごとくこの一編に集中して今週随一の人気を呼ぶ透明人間とはその何者宝石店天保堂に姿を現した機械なる紳士足取りも重く店内へ謎の包帯は解かれたあ、頭がない顔がない首もない透明人間だ日本一の宝石アムールの涙をめぐって出没する透明人間裏切り者の背に立つ探検姿なき手に奪われる宝石箱音もなく開くカーテン宙に浮かぶ花瓶黒猫事件及び全市を恐怖と混乱のるつぼに叩き込んで爆走する乗り手のない無人サイドカー姿なき人間を取り囲む数百の警官隊銃に火を吐く拳銃断層の霊人宝石収集狂をめぐって敏腕警部の大活躍息もつがせぬスリルとサスペンスの連続カメラの魔術日本映画最初の大トリック映画透明人間現る透明人間現るにご期待ください。